じゃあもう次もどんどん紹介していっちゃおうかなこのポケモンの話もしましょうかみんなびっくりしたと思いますが私もびっくりしたんですということで、えー、レンズさんから頂きましたありがとういのりちゃんスタッフの皆さんこんばんはこんばんはポケモンキッズ TV の夢のつぼみ見ましたいや読んでもちょっとまだ鳥肌が <laughs>、えー、歌手デビューが。 夢のつぼみ。そしてえ、ポケモントレーナーデビューも夢のつぼみ。で、これはエモすぎますね。内容もドジッコから少しずつ成長し、親元を離れて、二人で夢に突き進んでいく、まさに水瀬祈りの夢のつぼみと重なる部分があり、少しテンションが上がりました。昔ハマっていたものに祈りちゃんが出演していて、懐かしい気持ちと嬉しい気持ちでいっぱいになりました。ありがとうございます。こちら、えー、急に公開になり、みんな驚き。 私も驚くっていう <laughs>。思わず、ツイッターでも、あの、本来であればね、こう出演してますみたいなお知らせを先にしなきゃいけなかったんだけど、もうなんかほとばしる思いで、もう、夢のツーーウェイっていう文字しか打てなくなっちゃって、そのままツイートってしちゃったんだけど、いやーほんとに、 びっくりです。あの、ポケモンという作品自体は、実はあの、トレーナーではないんだけど、あの、劇場版のみんなの物語っていう作品で、えっと、リリーっていうキャラクター、あの、ちっちゃなね、女の子がいたんですけど、その女の子の声で、あの、声としては出演をさせていただいていたんですけど、でもあの、なんだろう、今回のこのつぼみちゃんのように、トレーナーとして、あの、パートナーを組んでっていうのは、その役では、一緒に、あの、生活はしてたけど、ポケモンと。でも、戦ったりっていうのはなかったので、トレーナーデビューが、このつぼみちゃんで、 そしてタイトルが夢のつぼみこれなんかみんなが「え知らなかったんですか?」みたいになってて「知らなかったんだよ <laughs> なんか」あの台本を頂い,いてアフレコする時はまだあのなんだろう仮台というかタイトルがそこには入っていなくて「あのポケモンキッズ」のこの「 作品の台本としていただいていたので、まさかその時は、まあその、つぼみっていうキャラ名はもう決まってたから、あ、それはなんか自分の中で、あ、つぼみちゃんなんだ、みたいな、なんかちょっと嬉しいな、とかはいろいろ思ってて、しかもそのつぼみがこう、花開いていくっていうのが物語のベースになっていたから、それはなんかすごい、あ、縁を感じるとか思ってたら、夢のつぼみってタイトルついてるじゃん、みたいになって。これ、もうなんか、 勝手に、だけど、なんか私の話みたいな <laughs>。私、ニドランを押す、欲しいみたいな <laughs>。なってさ。で、私のポケモンの知識って結構ちっちゃい時で実は止まっちゃってて、あの、ポケモン、その、なんだろう、いわゆる冒険していくさ、その、ま、サファイアとかルービーとかさ、そのいつも出るじゃん、そのダイヤモンドパールとか。そういうのも、ま、ダイヤモンドパール、サンムーンとかまでは、 たかなそうでもあのなかなかその大人になってポケモンにのめりこんやっぱ子どもの頃にのめり込んでたっていうのもあって改めてこうやって作品に関わっていろいろこう出てくるポケモンが結構初期ポケモンが多かったんですよ割と初めの物語の。だからそれも含めて知ってるポケモンたちと自分の声を当てるキャラクターが共存してるのに感動しかなくて。 で、私の中でポケモンピンボールっていうのが一番ハマったポケモンシリーズっていう、なんかちょっと多分変、変っていうか、あの、王道ではないかもしれない <laughs>。あの、ピンボールをしてね、あの、ポケモンが出てきて、それに3回当てるとゲットできるみたいな、そういうなんかもうピンボールのあの、バーを自分で SP のさ、ポケモン <laughs>、あの、ニ天テと SP の LR でバーをいじりながら、あの、得点をどんどん加点していくゲームに一番ポケモンシリーズでハマったんだけど <laughs>、 そうね、それで見てたポケモンとかもいっぱい出てきて、いや、改めて嬉しいと思って、ぜひこちらあの YouTube の方で無料で見れるんだよ。すごい時代だよ、本当に。で、多分なんかキッズと言いつつ、多分私もそうだけど、大人にも、 お、てか、大人により深く刺さる <laughs> 物語だと思う <laughs>。なんか、冒険してみようかなって思っちゃうもんね。私もなんかパートナーと一緒に旅に出たいって思っちゃったから、なんかぜひそういう、こう、いろいろ悩める大人の皆さん、いろいろことを頑張ってるみんなにこそ届く物語だと思うので、ぜひ見ていただければと思います。<music> Guide the paradise It's something dangerous, dangerous We like it Shindy us, shindy us